サンムーンです。ご視聴くださりありがとうございます。今回ご紹介させていただくのは、ぷっくりした可愛い形のバネポーチの作り方です。片手で簡単に開け閉めできるバネポーチ、横幅は12センチのバネ口を使っています。マチは8センチで高さは12センチになっています。マチ付きなのでたっぷり入る便利なバネポーチです。化粧ポーチとしてや小物入れとしてサニタリーポーチとしても使いやすいポーチになっています。ぜひ作ってみてくださいね。バネポーチの材料を紹介します。今回のバネポーチは表地の上の部分と底の部分を違う布で切り返すタイプのバネポーチの作り方です。まず表地の上の部分は縦10センチ、横22センチを2枚ご用意ください。底の部分は縦16センチ、横22センチ1枚ご用意ください。そしてバネポーチの口布は縦5センチ、横24センチを2枚ご用意ください。内布は縦32センチ、横22センチ、すべて今回の生地は縫い代込みになっています。表地には接着芯を貼ります。バネ口金は横幅12センチのものをご用意ください。そしてバネ口を留める際にハンマーを使います。それでは本体の表地上の部分と底の部分を縫い合わせていきます。まず中表に合わせていきまして待ち針で留めます。待ち針で留めましたら縫い代1センチで縫い合わせます。こんな感じです。それでは縫い代を割っていきます。縫い代を割りましたら表地の方には接着芯を貼っていきます。この接着芯はこちらの本体のサイズに合わせてカットします。接着芯がもし少しはみ出ましたらカットしておいてください。続きましてこちらの口布の方を横のところを縫い代1センチ1センチで三つ折りします。このように1センチ1センチで両端を三つ折りしましたらこちらの部分をステッチしておいてください。こんな感じです。それでは表地と内布をこのように半分に折っていただきまして両端を縫い代1センチで表地の方は縫います。待ち針で留めます。こちらの切り返したところはきっちりずれないように待ち針で留めてください。こちら内布の方も半分に折りまして片方の端の方は縫い代1センチで縫うんですけれども返し口を5センチほど開けて縫っていきます。本体の両端縫い代1センチで縫います。内布の方は縫い代1センチで縫うんですけれども片方のところだけ返し口を5センチ開けます。その際に上から2センチほど縫っていただきまして5センチ返し口を開けて縫い代1センチを縫います。ここから5センチほど開けます。こんな感じで5センチの返し口が開けられました。片方はもう縫い代1センチで全て縫います。
それでは底を割って8センチ取っていきます。このように割っていただきまして、この中央のところから4センチ4センチとちょうどなるところで割っていきます。こちら8センチですね。このように印をつけましたら待ち針で留めておきます。内布も同様に底8センチで割ります。こちら8センチの印をつけましたらこちらを縫っておきます。このように底が縫えました。こちら中心の部分を縫うときは返し縫いしていただいたら強度が増すと思いますのでおすすめです。それでは本体の底と内布の底が縫えましたら、こちら余分な縫い代の方はカットします。だいたい縫い代1センチでカットしてください。こちら本体の表地の方をこのように表に返します。そしてこちらに口布を半分に折っていただいて、こちらに留めていきます。そして内布のこちらが表側なんですけれども、こちらに本体この部分、表地の方の本体部分を中に入れます。この表地の方と内布の方の縫い代はこのように割って待ち針で留めておいてください。このように表地とそして口布、そして内布が3つ待ち針で留めることができましたら、袋口のところ縫い代1センチで縫っていきます。それでは縫い代1センチで縫っていきます。このように縫い代1センチで縫えました。それでは袋口が縫えましたら、返し口のところから表に返していきます。しましたら、こちら返し口のところは手縫いでまつっていきます。返し口が手縫いでまつれましたら、このように中に内布は入れてください。それでは本体がこのように完成しましたので、バネ口を入れていきます。このようにバネ口を開いていただきまして、この上の部分ですね、それが上に来るような形で口布のところから入れていきます。でこのように押していっていただいて端っこ出します。このように出てきましたら、こちらを留めていただきまして、この端のピンっていうんですかね、こちらを刺します。でこのように刺しましたら、最後はハンマーで叩きます。机の上で直接ハンマーを叩いてしまうと机が傷ついてしまいますので、何かこのような下土台を作っていただいて、こんな感じですね。そしたらこのようにバネがつけられました。
こちらで完成です。バネポーチが完成しました。最後までご視聴くださりありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。